始めようぜ今から未来まで見たものすべて手にしたいぜ悪くないね僕はまだ野望全てを手に切るほど一重百を超えてさドリオン君とのロードマップじゃなきゃハートが足んないのだけだからキーボード言われきたの力は力をかけてさドリオン世界をひっくり返そうな初めな顔したそう次のフリー